1977年のフラオ駅と周囲約500メートル範囲。右上がホロノベ方面。短式ホーム一面移線でホームがホロノベ側にずれて設置されている。駅舎はすでに簡易型に置き換わっている。国土交通省国土地理院地図空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成ぶりロー駅はかつて 北海道手塩群手塩町浅サロ別に設置されていた日本国有鉄道羽ロ線の駅である。電報略号はフラ。羽ロ線の廃線に伴い、1987年3月30日に廃駅となった。一部の普通列車は通過した11月1日海底の時刻で上下各一本。所在地名より、アイヌ語に由来するが諸説あり、フラウェンイヤ。 フラオイなどの説が紹介されている。廃止時点で一面一線の短式ホームを有する地上駅であった。ホームは線路の北側に存在した。無人駅となっており、有人駅時代の駅舎は改築され、力昼駅やさき岸駅、北川口駅と、ほぼ同系のカプセル駅舎となっていた。駅舎は、構内の西側に位置し、ホーム南側とを結ぶ通路で連絡した。 2001年時点で、かつての駅構内の施設、及び線路はすべて撤去されている。2010年時点でも同様であった。空き地になっている。また、2011年時点で、駅跡付近の沢にかかっていた橋梁の鉄骨製の桁が残存している。ありがとうございます。